太陽の動きによって時間が決まります。例えば、夜明け前はファジル、第1回目のお祈りになります。正午の時間は第2回のズールっていうお祈りの時間になります。日中の半ばぐらいは3回目のアスラの時間になります。そして、有名なラマダンのシヤムの第1回目の、イフタール食べるのは日没の時間で、それはマガレブというお祈りになりますね。これは第4回目のお祈りです。5回目のお祈りはアイシャと言います。夜になったらお祈りします。地球が回り続ける限り、お祈りも途切れません。なんだか壮大ですよね。お祈りと次のお祈りの時間の幅があります。その時間の間にやればいいんですが、時間通りサラーを、実施するのは最も好ましいことです。